コミックフェスタ、漫画とアニメが両方楽しめる電子コミックサイト。甘い懲罰、私は監視専用ペット完全版など話題のティーンズラブアニメを配信中だ。コミックフェスタ、俺のエロスをもだえろ。いや、グガク、離して。しっ、いいの、そんな大きな声出して。静かにしてないと誰かが通ったら聞こえちゃうよ。エッチなのはいけないと思うな。時間切れか。先生、立てる？久我君、どうしてこういうことするの？別に、先に言ってる。彼がどういうつもりなのかわからない。何にしてもこのままじゃ彼のためにも良くないよ。あれから一週間か。結局おじさんとも久我君ともまだちゃんと話せてない。それに進路調査、あとは久我君だけだ。あ、ねえ、久我君を見なかった？久我君？午前中はいたけど。もしかして久我君に個別指導とか？いいなあ、私も久我君とおしゃべりしたい。進路調査のプリントもらうだけだよ。みんなは普段久我君とお話ししないの？するけど、ふーんとかへーとかしか返ってこないよね。迷惑そうな顔してすぐどっか行っちゃうし。でもそのクールなところも超かっこいいよね。だよね。久我君、やっぱり人気者なんだな。あ、そういえば前はよく屋上にいたよね。もしかしたらそこに。久我君が入学したばかりの時、あそこで二人でお昼食べたこと覚えてるかな。あ、いた、久我君。勉強してたの？別に、暇だったから。照れてる。でも、ちゃんと勉強してくれてるんだ。そっか。で、またしてほしいのか？こんなとこまで来て、先生も結構期待してんじゃない？あのね、久我君、やっぱりこういうのは良くないと思う。なんで？なんでって、私結構年上だし。年は関係ない。久我君は教え子だし。卒業してから結婚するんだから関係ない。大学はどうするの？行かない。父さんの会社を手伝うよ。久我君はそれでいいの？今はお父さんを喜ばせようとして私と結婚しようと思ったのかもしれないけど。それ本気で言ってんの？え？俺がそのくらいで誰かと婚約なんてすると思う？じゃあどうして？俺、とっくにバレてるんだと思ってた。俺の気持ちを知った上でわざとあしらわれてるんだって。だから俺。久我君、それってどういう。隣、いいかな？実は私もね、あんまり人と話すの得意じゃないんだ。だけどやっぱり一人じゃ寂しいから。だからあなたも何かあった時は先生を頼ってね。好きだよ、先生のこと。ずっと好きだった。こんなにもあなたが好きだよ。閉じ込めてもう話したくない。他の誰かなんて見ないで。初めての思い恋してる。コミックフェスタ、漫画とアニメが両方楽しめる電子コミックサイト。甘い懲罰、私は監視専用ペット完全版など話題のティーンズラブアニメを配信中だ。コミックフェスタ、俺のエロスをもだえろ。